もう少しアンダンテはい、本日6月15日オタバアンダンテ終了いたしました。今日も聞いてくださった方、そしてご覧いただき本当にありがとうございました。なんだか今日はプレミア会員になっていただいた方も多かったのかな、なりましたという方たくさんメッセージいただきましてありがとうございます。今日は千葉県民の日ということで、番組の最初は千葉県のご紹介ちょっとさせていただいたんですけれども、お聞きいただけましたでしょうか。今日はちょっと千葉県の話ね、お国自慢になっちゃうんですが、よかったら、あの時間だけだと多分20分ぐらいだったのでちょっと紹介しきれないので、今日はこのもう少しの時間を使って、千葉お国自慢させていただきたいなと思います。さあさあ、千葉なんですけれども、今日はちょっとディズニーランドの話とかさせていただきましたが、私はこういう本を読んでおります。あ、というか千葉の本は結構読んでるんですけれども、これでいいのかこれでいいのか千葉県という、これが一番なんか結構詳しくというより、千葉県のことに関してのこう疑問だったりとか、そういうのをね書いてるので、結構分厚い読んだんですけど、もう何回も読んでるんですけど、そうだなっていうことから、他の県の方たちには千葉ってこういう風に見えてるんだなみたいなことをよく書いてあって面白いので、ぜひご覧ください。さあ、紹介しきれなかった千葉のこと、例えばですね、銚子のお醤油工場とかご存知でしょうか。ヤマサとかキッコーマンとか、3つぐらい確か大きいお醤油メーカーの工場があって、私たちは千葉県民、特にちっちゃい頃から、幼い時から千葉県にいる子たちは社会科見学、必ずお母さんとお父さんとでもそうでしょうし、学校でもそうでしょうし、とにかくお醤油工場は千葉県民は必ずと言っていいほど行きますね。私も行きました。銚子駅を降りると、お醤油の匂いが香りがするとかって、よく小学校の時とかもそんなことが有名で、そんな銚子のお醤油工場、そして銚子電鉄にぜひ皆さん乗っていただいて、帰りは銚子電鉄のぬれせんべい、お醤油たっぷりのぬれせんべいとかね、買って帰っていただくというのがお決まりのコースだと思うのですが、経験者の方見てらっしゃいますかね。楽しいですよね、お醤油工場、いい香りもするし、なんだかこうちょっと白いご飯が欲しくなるような、歩いてるだけで、そんな感じですね。そしてですね、私が紹介したい千葉まだまだありまして、子供の時からいるからなんですけれども、千葉人なら誰もが通る道、小豚レースというのがあります。千葉県の皆さん、小豚レースを紹介しますよ。これはマザー牧場という、もうねおなじみだと思うんですけれども、マザー牧場で開催されるイベントです。マザー牧場というと菜の花だったりとかソフトクリームというのが有名で、皆さんこう経験というか食べに行く方とか見に行く方多いと思うんですけど、私が一押しなのはこの小豚レースでございます。動物ふれあい体験の一環として、子供が子豚と戯れるというイベントなんですが、面白いのが子豚のレースを見るのではなくてですね、子豚同士のレースではなく、子供が子豚を追いかけるというレースなんですね。楽しい楽しいんですよ、それが可愛らしい。子豚と子供なんでね、すごい楽しいです。子豚がこう走ってんのを子供が追いかけるっていう、レースです。誰が一番早く子豚をこうゴールさせたかみたいなね、子供もあっち行っちゃう、子豚もあっち行っちゃうみたいな、もうなんかすごいカオスな状態になるのを大人はうわー可愛いって思いながら見てるみたいな、そういう子豚レースというのがあったりとか、あとはそうですね、キョンという生物はご存知ですか。生物というか、哺乳類、キョンという小鹿なんですけれども、台湾とか中国に生息しているらしいのですが、実は千葉にもいるんですね。キョン、千葉で唯一こう
見られるんですよ、キョンという生物は。ほんの少ししか生息していないと思いきや、5万頭、千葉には5万頭のキョンがいますので、見かけた方はですね、多分連絡した方がいいのかな。なぜかというと、キョンは可愛いんですけれども、農作物をね食い荒らしまくってまして、千葉県で。なのでキョンを見つけた方はすぐにその、自治体に電話していただくと、わかんない、何されるかわかんない、何されるかわかんないですけど、可愛い見た目とは裏腹に結構凶暴なところだったりとか、まあ、千葉県民にとっていいこともあるんですけど悪いこともあるみたいなので、千葉県で旅をしていてキョンを見つけた方はちょっとちゃんと電話した方がいいですよというお知らせです。さあ、あとはですね、これもありましたね。もうたくさんあるんですよ、千葉紹介したいこと。あとはネーミングセンス、千葉県の、これは私は直してほしいなと思ってるんですけれども、まあ、幕張新都心をはじめ、例えばですけれども、高級住宅地の千葉リーヒルズというのがあったりとか、まあそう、千葉リーヒルズ聞いたことはありますか？バブル世代の話らしいので、ちょっとわからない方もいらっしゃるかもしれませんが、まあ、完全にロサンゼルスを意識していますよね。街中はねもう非常に綺麗で結構イケてる感じなんですけれども、まあ、今は全盛期よりもお家の値段も半額ぐらいに下がってしまっていて、まあ、なぜかというと、まあ、千葉はね特に千葉リーヒルズあたりは結構ね、地震の被害とかもあったので、まあ、そういったところからかなと思いますが、なかなか今ちょっと住む方もいらっしゃらないかも。そして千葉ニュータウンというのもありますね。千葉リーヒルズ、千葉ニュータウン、あとマリネーゼだったかな、白金ーゼならぬマリブネーゼだったかな、浦安の浦安に住んでる女性たちのことそう言ったりとかしますね。そしてあとチーバス、ご存知ですか、千葉県民の皆さん。チーバス、赤いやつです、赤いバスですね、ちょっとおしゃれな。チーバスはこの千葉市を巡回する無料のバスなんですけれども、まあ、名前は千葉のバスでチーバスと名付けられているんですけれども、このネーミングだからなんじゃないかなと思うんですが、乗車率が非常に低い、皆さん乗らないので、ぜひ千葉市の皆さんちょっとチェックしてみてください。さあ、あとはですね、千葉県は県の外からいらっしゃる方の交通事故というのがものすごく多いです。私は習志野警察署長の一日署長をやったことあるんですけれども、やっぱり交通事故とっても敏感なんですね、警察の方たち。もう当たり前だと思うんですけれども、ですから自分の県だったり市とかを守っていても、やっぱり外からいらっしゃる方たちが千葉県で事故を起こすことが多いですね。物流もかなりこうバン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 、トラックもねあるのでね、そういったことからですね、市原市には非常に面白い看板があって、ただその看板を今日はプリントアウトしてくるのを忘れてしまったんですが、例えば美人王子脇見運転注意という看板があったりとか、まあなんか市原市には美人が多いんですかね。あとは愛せよ我が身とシートベルト。シートベルトというのはこれですね、ここシを止めるベルトでシートベルトとか、こういうのが普通に道路にちゃんと標識として掲げてある市原市、そんな面白い看板もありますね。まあなんかちょっとだから、ちょっとなんかなんて言うんでしょうね、ネーミングセンスもないし、ちょっとどっかずれてるんですよね。でもそれでもいいんです、千葉県楽しいですから、ぜひあれですね、コロナ騒ぎがちょっと収まったら遊びに来ていただけたら嬉しいですね。八ツ干潟とかもあるんでね、習志野はすごく面白いと思います。ラムサール条約のね八ツ干潟とか、まだまだたくさんありますね。そうだ、千葉モノレールもご紹介したかったんです。今日ラジオでちょっと時間なくなっちゃったんですけれども、千葉モノレールご存知ですか？
私は大学生になるまでモノレールというのはぶら下がってるものだと思ってたんですよ。あのレールがあってその下をぶら下がりながらモノレールが通るというものがモノレールというものだと思ってたんですね。電車は線路を走る、線路の上に電車がある。でもモノレールは線路の下に、モノレールが走るみたいなイメージってずっと育ってきたんですけど、それどうやらなんか千葉だけぶら下がり式らしくって、大学生になった時に初めて立川のモノレールを乗った時に、あ、上、線路の上を走っているモノレールがあるというふうにちょっとびっくりした記憶があります。皆様の地域はいかがでしょうか。千葉だけじゃないのかしら。でもあのぶら下がり式のモノレールはあの千葉県は、それで私調べたんですよ。モノレールって下を走るものじゃないんだ線路のって思ってたら、なんと千葉のそのぶら下がり式のモノレール、ぶら下がり式としては世界のギネスに載ってる最長らしいんですね、千葉のぶら下がり式モノレール。ぜひそれもあの千葉市にあるので乗りに来ていただけたらあのいいなと思います。千葉県民の皆様はね、まあ、結構乗る機会あるのかな、あれですね、パスポートとか作る時に乗るかもしれないですよね。そんなこんなで、千葉の紹介まだまだ尽きないんですけれども、これからも私は千葉を極めていきたいと思いますので、ぜひ何かこうきっかけがあって千葉に行くよとか、千葉に住むことになったんだよとか、そういうことがあったらメッセージいただけたら、あ、その地域はねとかね、そういった話もさせていただこうかなと思います。これから音楽会が復活してきたら千葉の音楽会とかもねご紹介できたらいいなと思っています。もちろん私も千葉でたくさん演奏もしたいなと思っているんですが、まあこればっかりはね、急がずに、いい時期を見計らって、行きたいと思っていますので、お楽しみになさっていてください。さあさあ、そしてですね、今日はアイミフルペディアはこんな感じで、フルートのあのグッズを紹介させていただきました。これでもフルートやってない方はきっとつまんないだろうなって、あの喋りながらちょっとねしょげてたんですけど、あのまた違った目線でね次回お送りできたらいいなと思っていますが、こんな感じでフルートっていうのはとってもカラフル、ツイッターにのメッセージにもあったんですけれども、まあ、女性が結構吹く多く吹いている楽器なので、結構女性目線の、 あのグッズが多いのかなと思います。サマンサタバさんのね、あのと山の楽器のコラボのバッグだったりとか結構可愛いものが多くって、ですので、あのまあそういった意味でもおしゃれにフルートのグッズというのを楽しめるよというのを今日はご紹介させていただきました。ちょっと音楽と何の絡みもなかったので反省しているんですけれども、ちょっとまあもっともっとね考え抜いて頑張りたいな、アイミフルペディアと思っています。今どれくらい13分くらい話してる。よし、さあ、あと最後にねご紹介するのがこちらですね。なんと私あのカラーのコピーの仕方がちょっとわからなくて今日白黒になっちゃったんですけれども、こんな感じで私の似顔絵を描いてきてくれました。こちら描いてくださったのは、あ、琉球クジラさん5歳さんです。すごい可愛い、嬉しいです、ありがとうございます。すごく可愛いですよね。しかもお洋服にねおったーばって書いてあって、もっとねカラフルなんですけどピンク系で、このあの私はあいいなと思ったのがこの前髪はもう全く分け目一緒なんですよ。こことここがすごいよく観察してくださっています、ありがとうございます。この琉球クジラさんはですね、勝手に似顔絵コーナーに応募ですということで書いてきてくださいました。やっぱり女性は難しいですねとのこと。そんなことない、すごく上手に描けても、もっといい絵ができるようにこれからもがっつり放送見ますね、聞きますねということです。リュウクユウクジラさん、あの UFO を以前やられてたということで、あの UFO の話を、 UFO にもな話をさせていただいた時にあのメッセージをねたくさんいただきました。 UFO の曲何か見つかりましたかと書いています。それがなかなか、あの UFO が
吹いているピアノ曲とかバイオリンの曲というのは見つけたんですけれども、もちろんこのマエストロには入っていなくって、さあどうしようと思っているところですね。オーケストラで目立つ作品というのもなかなかないですし、あの難しいところですが、ちょっと頑張りますので、ちょっと待っててくださいね。この似顔絵にの分、喜びの分、ちょっとご紹介させていただきたいなと思います。ちゃんと探します。ありがとうございます。嬉しいです。という感じでしょうか。今日はあのとても暑かったので、ブラインドも閉め切って、放送をお送りさせていただきました。28度ですね、現在5時半となっていますけれど、皆さんの地域も今日はすごく暑かったんじゃないでしょうか。熱中症対策をですね、欠かさずに毎日行いましょう。寝てる間に、実はですね、私先週かな、ちょっと具合がやっぱり悪くなってしまって、しばらくこうお酒飲まずというか、ね、過ごしていたんですけれども、やっぱり大丈夫って思ってても暑さには勝てないのでね、疲れてなくても、私もまだまだこうお仕事も本調子ではないので、家にいることも多いんですけれども、それでも、忙しくしてなくてもやっぱり具合は悪くなるので、皆さん十分に注意してお過ごしください。1週間暑いと思います。今日からもね、今週も頑張って乗り切りましょう、今週を。そして早く梅雨とおさらばしたいなと思います。来週も晴れるといいなと考えていますので、皆様もぜひ私の日晴れになるように願っていてください。こんな感じでしょうか。結構喋りましたね今日は。まあ、千葉のこともあったので、千葉はまだまだお伝えしたいことあるので、ゆっくりゆっくりこれからも発信していきたいなと思います。今日も聞いてくださって、そして見てくださって本当にありがとうございました。また元気にお会いできる日を楽しみにしております。あ、そうだ、あとオタバナイトですけれども、再々延期になりました。島田由里子さん、オタバンダーテ火曜日プレゼンターの島田由里子さん、そして、フレスカ木曜日と金曜日を担当していらっしゃいますピアニスト永井俊介さんと3人の演奏会なのですが、再々延期になり、1月の28日で合ってるかな、28日に延期ということになりました。来年なのできっと落ち着いてるでしょうという、ことで、そういった日にちになっておりますが、くれぐれも皆様お気をつけてお過ごしいただいて、1月まで、元気に待っていてくださいね。笑顔でお会いできる日を楽しみにしております。はい、それでは今日のもう少しあなんてこれにて終了です。今日もありがとうございました。皆様、それではごきげんよう。